ありがとう整体の平野です。25年やってきて、変な整体、怪しい整体と言われながらやってきたんですけども、まあ、つい最近また経験したのが、遠くから来られる方で、軸をしっかり直していく過程を、軸を作り直す、癖を作り直すという形で、施術をしていくんですけども、その中で、たまたま、ちょっと問題が起きて近くの、鍼灸院に行ったら、なんか今までよりもすごい効いたっていうことを、お聞きして、そうだろうなっていうのが、本音なんですけども、そこで、ずっと25年やってきて、来なくなった人たちもたくさんいるんですけども、この癖や重心の位置とかを直すというのはなかなか本人が自覚していないけども、でもそこは直すべきことだ、ところを直す整体だと思っているので、こう戻して、例えば胸がねこう潰れているのがすごく膨らんだとしても、それを感じない人がもいることが事実です。で、特に治りにくい人はやはりその潰れているから、いろんな整体、いろんな施術が効かないということで、いろいろ探してうちに来られたと思うんですけども、この潰れている体をこう膨らます、そして緊張を取ってあげる、でそうすると、いろんな整体健康法が、の、うまくね作用していくというふうに考える中で、こう変わってもなんか、ありがとう整体なんか怪しいだけでなんかあまり効いてないなって思った方が、例えば2週間後に違う治療院に行ったら、治療院に行ったらなんかそこですごい治っちゃいました、そんなケースは非常に多いと、思っています。ちょっと残念は残念なんですけども、でも、この潰れている体が起きて、重心がね、いろんなところから押してもこうびくともしない体に、する、喜びを私は、常日頃ね、感じているので、感謝ということで、またでもそういう方もいつか来ていただけたらなというふうに思っております。何を言いたいか、その人が気づいてないところを戻してあげる。ですから気づいてないところを直しても、感じない、んだけども、でも本当は、そこをね感じる体に戻していくということが重要だと考えて、施術をしています。伝わりにくいんですけども、ここも本当に伝えにくいんですけども、そんな、信念を持って25年間整体をやっています。そして、この整体法を、整体師養成学校でお教えしていますので、ぜひ検討をしております。